日本の失われた30年。何が失われたのか。こちら30年前と今の比較をした表です。まず、平均年収は455万から418万へと26万円ダウン。消費税は 3% から 10% に 7% アップ。我々は年間で平均240万円の買い物をするのですが、3% の時は7万2000円で済んでいたのが、今は 10%、24万円消費税で払っている。その差額は 16.6 万円。退職金は2871万から1983万円に、なんと1900年代から900万円近く下がっています。銀行金利は 3% から 0.001% と1630分の1。社会保険料は手取りから引かれるお金ですが、3万から6万に。現在物価は全体的に1割上がっている上に、消費税は3倍になっているので、市場は相当高騰しており、そしてそのものを買うための手取りは26万ダウンしている。これ個々のデータで見るとそうでもないんですが、こうやって複合的に見ると今の時代が昔に比べいかにきついかがよくわかります。ただ私たちはそれと引き換えにスマホという大きな武器を手に入れたのです。この貧困化した時代でも工夫という知恵を使える人は豊かに生きていくことが可能なのです。このような情報を毎日発信しているので、フォローお忘れなく。